開始をお知らせいたします。先ほど上り列車におかれまして異常な音を認めたため停車をしております。現在上下線にて停車をしております。線路内または車両の安全確認を行っております。現在線路内車両の安全の確認を行っております。安全の確認が取れるのでしばらく停車をいたします。お急ぎのところご迷惑をおかけしております。申し訳ございません。情報が入りましたら随時放送にてご案内いたします。本日は列車が遅れまして誠に申し訳ございません。発車までしばらくお待ちください。